前掛けするよ。よいしょ。これか。今から展望台に行くんですけど、まあちょっと宮城に来たらぜひここにっていう感じで、めちゃくちゃいい感じの散歩道です。今からこの下に行きますね。ここからだいたい800メートルぐらいね。これも行くよ。こっちだよ。めちゃくちゃ景色がいいな、ほんと。この橋を降りたところが滝になります。もう結構早い時間なのに人いるな。すごいね。近くで見るとすごい水量だな。入れないよこれも。びっちょびちょじゃん。
わー一応こっちもちっちゃい滝があります。滝はね、衣はびしゃびしゃですお前ほんとびっちゃびちゃだな、ね、やめて入れないよ顔びっちゃびちゃじゃん